じゃあトランペッターの小野と申します。本日話そうかなと思うことはですね、僕が、普段やってる練習についてです。基礎練について、お話ししようかなと思うんですけれども、基礎練の時にやるのは、まず基礎練って何が大切かというと、普段自分がやっている、ルーティンワークで自分の調子を知るということが結構大切かなと思います。基礎練習をするから上手くなるというよりかは、まあ、基礎練習で、普段できることを、普段通りにできるかっていう確認をするということが、基礎練習では大切です。例えば本番前とか、何をやったらいいんですかってよく言われるんですけど、普段自分がこれで調子いい、この練習をすると調子がいい、これまた逆にこれが練習してできなかったら、大体それ調子を崩してたりするので、普段と違う動作をしてしまってるっていうことが言えると思いますので、まあ僕はその中でも、まあ、あのクラークっていう本が あると思うんですけれども、あの白地に赤の、あの本があると思うんですけれども、それを、まあ、やって自分の調子を確かめたりします。例えば、これシングルでやって、次ダブルでやったりとか、でこれを例えばマイナーでやったり、こんな感じでやったりとかして、自分ちゃんとあの口が動いてるかなっていうのを確認しながらやったりしますね。で、まあこの練習ではなくても、他例えばこの本持ってなくて、じゃあどうしたらいいの、どんな練習をしたらいいのって あると思うんですけれども、まあ自分 あのよく吹く曲とかでもいいので、ちゃんとその指と口が一緒に動いてるのかな、一緒に動いてるというよりかは、なんていうんですかね、今みたいなこうやって速い、これ例えば口が動いてなかった、こんな感じでちょっとこうほしゃほしゃ言ってしまったりすると思うんですけれども、しっかり と、そのファーソーラーファー、これをしっかりと狙って、そうするとスムーズに音が変えれると思うので、速い曲とかそういうものをもし、目を通して、あ、これやばいな、難しそうだなと思ったら、まずゆっくり練習してみてください。この音行くって言って、この音行った時に先に指が動いてて口が合ってなくて、でも次の、指をしなくちゃいけないので、また違う次の音の指をして、また口が全然ついていかなくて、やけどなんかそれをできたと思って、音は合ってるから、あの生きてるって勘違いする人って結構多いと思うので、できればあの指を、早いことを動かす曲とか基礎練習っていうのは、まずこっちが動いてるか、こっちが優先的に動いてるかどうかっていうのを確認してみてください。タイムリーで動くよりか、ちょっとこっちがもう次ファーソーラーファーって上がるんやったら、もうファー吹いてる時にもうソーのイメージ、ソー吹いてる時にはラーのイメージっていう風な感じで、ファーを吹いてるんやけどソーの音をイメージする、次の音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 っていう風に、あの練習をする時に、まあ、予測というかナビゲートしていく感じですね。頭でナビゲートしていって吹くっていうことを心がけていけばいいのじゃないかなと思います。ちょっとね、あの後ろ結構いろいろなってると思うんですけど、気にせずにあの見てもらえたらいいかなと思います。それでは、またあのこうやって自分の基礎練について、やりたいなと思いますので、まあ、他にももっと知りたいなっていう方がいましたら、レッスンなどあの概要欄に貼っときますので、もしよかったらあのご連絡いただければなと思います。